にちは。こんにちは。ダマキングの白長と、そしてマスクの H さん。今日はしっかりした。じゃあ本日公開するのは何かと言いますと、はい、6月15日発売のマントロイド、そしてミリアスデラックスだ。じゃあまずこれをしっかり見ていこう。はい、それではマントノイドから見ていきましょう。どういう爆弾ですか？はい、これね、カマキリ型爆弾になってます、はい、そして、チャレンジレベルは1。お、1なので組み立ては簡単です。あ、はいはい、そうなので、そこで組み立て、簡単な組み立てを生かして、3-3バトルでは先行攻撃が非常に有利になってます。早いんですね。早い。はい、そしてキャラクターカードはバトルパワーが500、ダメージレート200ということで、バトルパワーは特化してる形になりますね、はい、そしてバックコアに関しても、ダメージレートを上げたり、相手の バトルパワーをマイナスする罠のような、バックコアが入ってるような構成になってます、はい、このマントノイドはスタンドすることで前方にせり出し、相手の攻撃を防ぐことができるぞ。このマントノイドの爆技はクイックセット。5秒以内にモンスターモードからボールモードにセットしよう。続いては総統流型爆弾のニリアスデラックスだ。かっこいい。いや、非常にこれもかっこいいっすよね。かっこいい。これチャレンジレベルがなんと初の5なので非常に難しい。しかしスタンド時の攻撃力が抜群で、抜群だね。うまくシュートできればこのように弾き飛ばすこともできる。おお。そしてニリアスデラックスのキャラクターカード、これはバトルパワーが400、ダメージレートが66、はい、さらに効果としてシールドをゲットした時にバトルパワーがプラス400されるという。なるほど。バックコアのシールド取ればかなり有利だと。はい、バトルにもめっちゃ強くなるというふうなものになってます。はい、またエキスパートデッキバトル用にこのアビリティカードとニリアスデラックスを強化できるこのシールドが2枚入ってまして、トラップの効果を持つものとバトルパワーをさらに強化できるこの2種類が入っているような形になってます。すごく強いね。はい、そしてニリアスデラックスの爆技はジャンピングオーバーだ。障害物をジャンプで飛び越えろ。スタンド、スタンド、はい、はい、いやー、この6月15日の新商品どうですか、マスクエッジ。これはどちらも3-3バトルのデッキにこれ入っちゃうね、はい、入っちゃいますね、うん、これ使いやすいし、そうです、破壊力あるから、これぜひね、みんな自分のデッキに、ね、入れてみて、この能力を確かめてみてください。はい、そして、はい、その3-3バトルの、はい、動画もね、私たちがやったやつまた上げますので、はい、こちらもぜひチェックしてください。お願いします。はい、こちらの商品6月15日土曜日発売でございます。皆さんよろしく、お願いします。それじゃあバイバイ。